デジモン？デジモンってのはサポタマから生まれたモンスター。そんでそのデジモンが起こしたトラブルを解決して賞金を稼ぐのが私たちクリーナーの仕事。あんたたちはもう賞金首。腹減ったってな。あれも夢か。なんだ。俺っちは月光門だってな。私はレイナ。何よ。誠と言います。誠見えない。賞金を免除されるためにはクリーナーとして働くしか道はありません。トモロ、俺と一緒に来い。クリーナーになれっていうのか。他に当てがあるなら話は別だがな。だがまだ希望はある。俺っちを信じろトモロ。何が起きてるんだ。彼自身がデジモンを操って戦っています。トモロ、俺っちにいいパルスを分けてくれ。先手必勝。フリスティモン進化。データベースにも出てこない新種のデジモンです。データロックされてる。困った時はお互い様さ。俺はサポタマも AI も信用してない。お前は一人じゃない。信じろお前の